私の名前は西方かな子です。で彼女は、西方風で9歳、彼は西方海斗で11歳です。で、はい、私はその原発事故の後から子どもたち、福島の子どもたちを放射能から守る親たちの会で活動しています。今の福島は事故からすごく線量が高くなって、子どもたちにとても悪い影響を及ぼす環境になっています。どうも、山本太郎です。俳優やってます、どうして反核運動をするか、それは生きてたいから。それ以上でも以下でもないっていう、生きてたい、生き延びたい、それも一人じゃなくてみんなと生き延びたい、そういうことです。今日本のメディアは骨抜きにされてるわけですよ。スポンサーが電力だから。だからそういう意味で本当のことを知らない人が多すぎる。ということは本当の市民運動につながりにくい。市民が立たなければこの状況は抜け出せない。ドイツのようには脱原発できないってことですね。だから今草の根運動でみんなで、この脱原発運動ってことを一つのうねりにしていくっていうのが目標です。子どもたちが成長に太陽を浴びること、虫を捕まえること、草花を摘むこと、川の中の泥の感触、木から落ちた栗の稲に指を痛めること、自然の中から学ぶことがこんなにも多く重要だったと気づかされました。